くしゃみをしたときに目を閉じない、目を開けたまま、ちょっと興味ある方はちょっとステージの前の方に来てもらっていいですか？見えないですよ。目を開けたままくしゃみをする。それだ、それさっきトイレから持ってきた小湯に。トイレからいいですか？小湯にね。小湯に。くしゃみ出るの時間かかるんで、ちょっと待ってください。さあ、星野さんはですね、小湯でくしゃみを誘発して、くしゃみをすると、その時に目を閉じないでくしゃみをする。目を開けたままでくしゃみをすると。これを今日披露するということです。くしゃみが出ない。出ない。くしゃみが出ない。鼻触ってね。ここで林さんがくしゃみをしたら面白いです。以上です。すげえ。わかんねえ。もう一回、もう一回です。もう一回ですか？見てないですよ。見てないね。わかんないですよ。出る前にこれから出ます。出ます。発言してから宣言してから。すぐ出てないんですよね。手挙げて。オッケー。まだちょっと時間かかるんですね。50分話してないですね。おお。見逃した。皆さんどうでしょうか。ありがとうございます。俺も取って。いや、俺も取って。後ろ組でした。建築のありがとうございました。はい、続きまして、同じく建築部の尾崎太郎さん。どうぞご登壇ください。マラカスみたいになってですね。マラカスみたいになってる。これがアフリカのお手だ。で、これはアフリカ人は頑張って練習してアフリカ人と交流を深めて成功感をうまく回したというそういうストーリーなんですね。ということで僕も施工管理の職に就くということで4月から2ヶ月間特訓を積みました。上皇で、その成果をここで披露したいと思います。2ヶ月間の、特訓の成果を今日披露すると、こういうことでよろしいでしょうか。はい。これは手拍子で回ってですから。手拍子で。酔っ払ってる。全然夜見えない。なかなか難しいんですよ。難しいよな。なかなか。全然特訓の成果出ない。とりあえず飲め。ありがとうございました。